皆様こんにちは、料理研究家の浜田美里です。お元気でお過ごしでしょうか。今日はですね、梅干しレッスンの生徒様よりまた何件か質問が届いておりますのでお答えしようと思います。一つ目の質問は、梅を干すときにちょっと破れてしまった梅があるのですが、この梅はどうすればいいですかというご質問。そしてもう一つはですね、梅を干している時に雨が降ってきてしまって外出中で取り込めなかったんですが、この梅どうしたらいいでしょうというご質問です。一件ずつお答えしていきます。まず一つ目のご質問ですね。ちょうど私も今最後の梅を干しておりまして、同じようにねちょっと破れてしまった梅があるんですよ。これをどうするかというご質問なんですけれどもね、少し皮が破れてしまったり崩れてしまった梅が1個2個ある程度でしたら何にも気にしなくて大丈夫です。こういう壊れ梅とか傷梅というのは一番心配なのは塩漬けの段階なんですね。どうしてもこういう梅からカビが生えてきやすくなりますので、その時はねとても注意が必要なんですけども、ここまで無事来たものはもうカラッと干し上げれば他の梅と同じように梅酢に戻して構いません。1個2個だったら私はだいたいそういう崩れ梅を味見用にしておいて、もう干し上がったかなとか、今年の梅干しはどんな味かなっていう味見をする時にちょっと崩れてしまったものを食べたりすることがあります。なのでそんな風に味見用にしていただいてもいいし、しっかり干せたものは売り物ではないのでね、自家用なので他の梅と一緒に梅酢に戻してしまってください。でそもそもその壊れてしまった梅がたくさんあるというのはね、重しが強すぎる可能性があります。この塩漬けの段階で重しがあまりに強いとそんな風にたくさん破れてしまうことがあるんですね。そうすると梅酢が濁ってしまうことがあるので、ある程度梅酢が上がったら最初の塩漬けの数日はねしっかり重しをかけて梅酢を早く上げたいんですけれども、ある程度梅酢が上がりましたらあまり重い重しをかけすぎないことという注意も必要です。いずれにせよここまでカビないできた梅干しはすべて同じようにつけてしまって大丈夫です。はい、次のご質問。雨が降ってきた、これね最近夕方に土砂降りが降ることがありますのでよくわかります。私も今年はねあまり合わなかったんですけれども、もう近年はスマホの雨雲レーダーがピーピー言い出したらすぐに取り入れるようにしております。ただ外出中だとあーってことありますよね。その場合の対処法についてお話しします。まずちらっと雨が降り始めたという場合でしたらすぐに取り入れて、これ以上濡れないように湿度の高くない場所にちょっと置いておけば大丈夫です。ただしっかり濡れてしまったという場合はですね、梅を消毒する必要があります。この時に絶対にしないでほしいのは水洗いすることです。せっかくここまで塩漬けした梅干しを水洗いしてしまうと元も子もないので、もし雨に濡れてしまった場合も水で洗わないように。では何で洗うかというと、まず一つはアルコールです。もし梅がすごく濡れている場合はペーパーで最初にその水気を拭き取ってください。そしてその後にこういったスプレータイプのアルコール消毒をお持ちでしたら、これを全体に吹きかけるといいです。で、ちょっとスプレーでかけるだけでは心配っていうぐらいしっかり濡れてしまった場合は、こういった果実酒を作る際のホワイトリカーや35度ぐらいの焼酎を用意してください。その焼酎の中で洗うようにしてしっかり消毒をすること。焼酎をくぐらせて拭き取れば大丈夫です。で、そのまままた次の日に干していただいてもいいし、心配なぐらい濡れてしまった場合は一晩もう一回梅酢に戻しましょう。で、一晩梅酢にしっかりつけてからもう一度晴れたところで何日か干してください。そこからは必ずしも3日3晩寝なくてもいいので梅がしっかり乾けば大丈夫です。そしてまた梅酢に戻すんですけども、この梅酢は1回雨に濡れた梅をつけてしまっているので、できたらさっと沸騰させておくといいと思います。
で、沸騰した後の梅酢はですね、もう外には干さなくて大丈夫ですから、そのまま冷ましておいて、そして干し上がった梅を戻すようにしてください。で、万が一干していた梅酢も雨に濡れてしまった場合は残念ですが、その梅酢はもう使えません。雨が入ってしまっているので、その場合は去年の梅酢など、もしお家にあればそういう梅酢をね、使っていただくか、市販の梅酢を買ってきていただくかする必要があります。なのでね、梅酢を干すときは必ずちょっと蓋をかけておくか、何かで覆っておくといいですね。そして梅酢は長く干しておかなくてもいいので、ちょっと雨降りそうだなっていう時は早めに入れておくようにしてください。せっかくここまで塩漬けがうまくいった梅干しですのでね、最後の干すところいい具合にいくことをお祈りしています。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。